皆さんこんにちは、相澤奈々子です。車好きのあなたに車の知識と情報をお届けします。ご覧になって気に入っていただけたら、いいねボタン、チャンネル登録をお願いします。梅雨といえば雨ですが、悪天候の日こそ車があってよかったと思いますよね。さて、そんな梅雨時にこそ重宝する自動車ですが、実は自動車にダメージを与える危険な季節でもあります。雨が上がった後、乾いたボディに黒い汚れがついているのに気がついたことはありますか？これ、雨が乾いた後なんです。近年の雨には水だけでなく、油、ほこり、黄砂など不純物が含まれており、それが汚れとして黒ずんで見えるわけです。また、グレタちゃんで有名な酸性雨も塗装を傷める原因となります。昔に比べると最近の雨はいろいろ入っていますね。雨が降れば当然視界が悪くなります。ワイパーがあるといっても晴天に比べれば視界が狭くなっています。また、水たまりのある場所ではハイドロプレーニングと呼ばれるスリップ現象が起こりやすくなります。高速走行時や大量の雨が降っているとき、タイヤの溝に水が入り込み、グリップが効かずに制御不能となります。こうした梅雨ならではの危険な現象をセルフメンテナンスで予防していくために、パーツごとにメンテナンス法をお伝えします。まずはボディ部分。空から降る雨だけでなく、前の車が跳ね上げた水滴、雨粒には油分、黄砂、ほこりなどが含まれています。雨が上がった後にボディに水滴の形をした黒ずみが残っていたら、こうした不純物の汚れだと思ってください。不純物は塗装を傷めますから、雨が降るために洗車をするのが理想ですが、そこまで時間がある人も稀でしょうから、現実的にはボディがざらついたら洗車と覚えてください。コーティング剤にも種類がありますが、おすすめは撥水仕様のもの。車が走る風圧で水滴を飛ばし、ワイパー不要で運転ができます。特に高速道路でその威力を発揮します。コーティング前に油膜取りシートでガラスについた洗剤や油膜を取っておくと効果が倍増です。撥水が良くなるだけでなく、対向車のライドのギア付きも軽減されます。直射日光にさらされているワイパーの劣化は早いです。ゴム部分で半年から1年、本体は2年程度を交換の目安としてください。自分で簡単に交換できますので、ぜひ試してみてください。タイヤは路面の水が排水できているかがポイントです。溝がすり減り、排水力が弱まると、タイヤと路面の間に水膜ができてしまいます。ハイドロプレーニングと呼ばれる現象です。これが起きると操作不能になり、大変危険です。タイヤの溝と空気圧をチェックしましょう。サイドミラーにもコーティングをしておくと、雨の日の視界が抜群に良くなります。ミラー部分は風圧で水滴を弾くことができませんので、撥水ではなく浸水タイプのコーティング剤を選んでください。ではここから梅雨のトラブルシューティングです。車内のガラスが曇った場合は、このマークのスイッチを入れてください。フロントガラスは扇形のデフロスター、リアガラスは長方形のデフォッガーです。デフロスターは温風を当てて水蒸気を除去、デフォッガーは電熱線の熱で曇りを取ります。梅雨の晴れ間はメンテのチャンス。車内を湿気たままにしておくとカビの原因になります。ドアを開け、カーエアコンを入れて車内の空気を入れ替えましょう。雨の日こそ車のありがたみが身に染みます。しっかりメンテナンスをして、梅雨も安全ドライブを心がけてくださいね。では今回ご紹介したテーマ、気に入っていただけたらいいねボタン、チャンネル登録をお願いします。今日の内容はカーデイズにも記事がありますので、そちらもご覧ください。相澤奈々子がお伝えしました。またお会いしましょう。さようなら。